はい、まあ引き続きやります。はい、絶壁バレー GO。 いやー、ここなー、欲しいのがなー、結構いるんだよなー。もうティラノモンだ。ティラノモンは普通にゴブリモン体化させて作るからいらない。レベル24に上がった。アルケニモンが22、クワガーモンは上がってないと。はいはい、ゴテモンは進化したばっかだから上がるはずないか。うん、この辺っていうか、もうゴツモンに関しては上がんないから、ゴツモンっていうか、まあエアドラモン。うん、まだ進化してないね。あと5日かかんのね。いや、レディモン時点1回で48上がるから美味しいんだけどな。ここ降りたらショートカットできるはず。どっちかにアイテムがあるんじゃなかったっけな、覚えてないんだよな。モンザイモン完全体レベル15です。これがね、すっごいね、後々ね、役には立つんだけど、進化するとレベル68ぐらいで番長両門になります。すごい優秀なんだけどなぁ。それするとなぁ。それするとな、すっごいどんどん弱くなっていくんだよなぁ。あ、金の宝箱。あ、上行ってゲート開けないといけないんだ。お、レナモン、ギルモンじゃなかった。あ、ティラノモンの方か。うん、まあ、ここでエアドラモン野生で出てくるっていう。うん、いや、上の方があれだったか、かなり。
いや、もうティラノも溜まったんだけど。ミッドバレーはな、もう一回行かないといけないからな。あれ？いや、もう一回来なくていいの？あれ？いや、毎回どっかしらで間違うから、何度も来てるから、ちょっと記憶があやふやだな。あ、いや、ただの石道路、石灯籠か。なんだ。あ、そういえば、門左衛門たくさん倒すと、あ、ここでギノヒューノも出てくるんだよな。ストレス解消アイテムくれる、落とすから。外れの道だった、ただの。アイテムもなかった。ちょっと相性悪いな。フリーズした時の恐怖がちょっと出てしまった。雇用説二回行動なんだよな。
上だったはず。あれ、ギルモンってクリアコだっけ。あれ、ギルモン出た記憶あるんだけどな。っていうかギルモンここで仲間にできるんだけどな。なんで出てこない。クリアした後だったかな。レベル15くらいで出てくるんだよな、ギルモン。進化ディスクはね、あれ使うと一時的に究極体になって攻撃してくれるってやつ。序盤では強いけど後半に入ると下手すぎゃ息しか食らわないことがあるから、あんまおすすめしない。正直言うと、まあ序盤の遊び感覚で使うアイテムかな。あの、君がパンダモンだね。ああ、だがこの私に一体何の用だ。実はどうしてもクローン鉱山へ行かなきゃいけなくて、君が持ってる奇跡のデリメンタルを貸してほしいんだ。なんだそんなことか、くだらん。私は今非常に難しい謎の答えを考えていてとても忙しいのだ。だからすまないが、また今度にしてくれ。そんなこっちが急ぎなんだ。お願いだからね、この通り頼むよ。うるさいやつだな。それなら私の謎を答えられたら、お前の望みに答えてやろう。まずは私を悩ます謎を聞く資格があるかを、この謎で調べてやる。用意はいいか、行くぞ。アグモンの腕のカーバンドの色は赤だよ。やるな。そう、確かにアグモンのカーバンドの色は赤だ。セイバーズのアグモンからっていうか、セイバーズのアグモンは赤いバンドつけてんの。謎を聞く資格があるな。ならお前にも教えよう。謎を聞くがいい。アグモン、パタモン、テールモンのうち、仲間外れなのはどのデジモンだ。テールモンが成熟期、残り2体が成長期。
アグモンとバトモンは成長期だが、テイルモンは成熟期。なるほど、確かにそうだな。おお、なんてことだ。お前のおかげでこの難しい謎の答えが分かったぞ。よし、お礼に望みの通り、奇跡のデジメンタルをお前に貸してやろう。やった、ありがとう。私はいつもここにいる。気が向いたらいつでもここへ来るがいい。そして私が謎で悩んでる時はまた、お前の力を貸してくれ。うん、分かったよ。奇跡のデジメンタルを手に。あれ終わった。フラグを。ちょっと手味を。はい。お気づきの方はいるでしょうか。奇跡のデゾメンタン、奇跡のデリメンタルの偽物、何の役にも立たないって書いてあるので、奇跡のデリメンタルを持ってるからこれでクロン鉱山へ行けるはずだよね。あれな、おかしいな。クロン鉱山へのゲートが開かないよ。あれあれね、君、それ、ちょっとそれ見せて。奇跡のデジメンタル、うん、いいよ。あー、変だと思った。これ、偽物だよ。え、嘘。ほら、ここに、彫ってある名前見てみて。奇跡のデジメンタルじゃなくて、奇跡のデゾメンタンになってるよ。ラーン、そんな、だってこれ、パンタモンから直接もらったのに。え、そうなの？じゃあちょっと待って、パンダモンに聞いてみるね。あ、パンダモン、僕テリアモンだけど、君がテーマに渡したデジメンタル、あれ偽物みたいだよ。一体どうしたの？あ、そう、わかった。じゃあテーマに変わるね。パンダモンから君に話だって。偽物を渡したとはすまなかった。どうやら前に貸した時すり替えられたらしい。まったく、プラチナスカモンのやつね。ということは本物はプラチナスカモンが持ってるんだね。ああ、多分そのはずだ。じゃあこれから僕が取ってきます。すまないな。奴の住処は排水トンネルだ。そこへのアドレスは今送ったからな。はい、わかりました。排水トンネルのアドレスを手に入れたよ。本物の奇跡のデジメンタルがないとクロン鉱山の道は開かないよ。だから早く本物を探してくるんだね。まあ、排水トンネルに行ってもいいんですけど、まあ、毎度のごとく、新規で追加されたレジオンを見に行きましょう、と。別に最初の方から出た記憶があるんだけどな。
よし、出た。確かギルモンだけだったはずなんだけどな、どうだったかな。ああ、早めに終わらせたいのでじゃんじゃん技は打っといて。17あるね。記憶がいろいろすり替わってんな。お、ガトリングアーム覚えたね。2回ぐらい攻撃できるんだよな。よし、終わり。門左衛門は後から捕まえに来ればいいから。Thank you.
あ、クワガモンが進化できるね。いや、ギルモンがすっごい優秀なんですよね。優秀っていうか、すごい何にでもなれるっていうか、うん。いや、何にでもなれるっていうわけでもないけど、なんて言えばいいのかな。アニメ見てる人にはすっごい理想的なっていうか、ギルモンの進化先がこのまま進めばデュークモンまで行きますし、ここ戻してケラモンルートで行くとディアボロモンとベルゼブモンに進化できます。で、ムーチョモンはアカトリモンはまあ普通にあれなんですけど、途中で一回やるぐらいでいいんです。まあ、なので強く育てたいなら普通にありだと思ってますね。いや、毎回使うので、55。まあ、グランクワガモンに関しては最後出てくるからな。ここで一回最初のテントモンまで戻してカブテリモンルートに行くのが無難なんだよな。というわけで、今回はここまでかな。いや、モンザイモンのスキャンデータ集めに行ってもいいけど、そこまでな、需要がないっていうか、まだ急ぐ必要はないからな。モンザイモンが必要になるのはシルバーテーマーになってからなので、それにまあ今すぐやれっていうほどの需要でもないしな。そこまでこだわってないし、いや、まあやるとな、弱くなるからな。わかる人は多分これでやりたいことわかると思うんですけど、